スレルジャム。はい、皆さんこんにちは。今回もご視聴ありがとうございます。今回はですね、愛知県の渓流にやってきました。マーカーで、先ほどからドライ投げてたんですけども、ちょっとショートバイトが多すぎて針にかかってくれなかったので、ちょっと沈めて、ニーフで絡まってしまった。一回チャレンジしてみました。ところを一発目でかかりました。やっぱりマーカーの振りに変えて一発目使用しているタックルなんですけども、6フィートですね。6フィートで2番2番ラインを、2番のフローティングラインを使ってます。リーダーは、6X のレパードリーダーに 7X のティペットを使っています。綺麗な魚だ。カーブ2ですね。もうちょっとオスメス確認するの忘れちゃったんですけども、私いつもタモを2つ持ってまして、1つは渓流なので、上流の方から流れてくる餌ですよね、虫とかです、そういったものをですね、一応確認して、それに近いものをマッチザハッチっていうんですか、マッチザベイトっていうんですかね、そういう形ですね。まず最初に川の状況を調査してから釣りを始めるようにしています。流してから上流から下流に向けて流して流し釣りみたいな感じですね。それで当たりがありました。もう流針のど真ん中のところですね。連続してヒットしました。緩やかなところはですね、ドライを流したらこうショートバイトが結構ありまして、当たりでしたね。針にかかってくれなかったので、バレてないか。今度はですね、先ほどよりももっと小さな魚がですね、ついてきましてね、最後の最後でバラしてしまいました。そんなこんなですね、こんなような釣りを楽しんできました。また渓流の釣りも動画に上げさせていただきますので、よかったらご覧ください。バレちゃう。今回はご視聴ありがとうございました。小さいのがついてた。